ヤン・イボイモリの、2017 CD ですね。奇跡的に2017年に増えた子たちです。さて今日は何匹食べるかな。おお、幸先がいい。あとは出てきてないね。あれシェルター開けるのは好きなんじゃないんだけど、ピピピ、よいしょよいしょ。よいしょよいしょ。なかなかね、食べないんですよ。割とね、シェルターから出てるときは食べるんですけどね。まあ、大体こんなもんなんで。あとはわらじのばらまきですね。あとはわらじさんにお願いします。まあ暗くすれば勝手に食べてるみたいなんで、まあこんな感じで3年半かも飼育できてるんで大丈夫でしょう。いやーね、いいですよ、ヤンは。まだ飼育はね確認してないんですけど、こっちの画面に映ってる左側はメスでしょうね、多分。